今回はリビングの椅子が汚れていたので清掃してみました。布っぽい素材だったので、車のシートクリーナーを使ってみました。スプレーをした後、付属のブラシでこすっていきます。この後、乾いたタオルで叩くように水分を拭き取って乾燥させました。どうでしょう？結構綺麗になりました。チャンネル登録よろしくお願いします。今回使用したスプレーについては、概要欄にリンクを貼っておきます。